人を封印した聖女にモンスターどもが押し寄せるなんて一体どうなっているんだ。また魔人の復活を目論むアホどもの仕業か。それにしても数が多すぎる。それに奥から強い闇のオーラを感じる。それじゃまずはウォーミングアップから始めるか。それよりどうしてこんなにたくさんのモンスターが聖女にいるのでしょうか。まずはこの敵を倒してから考えよう。なんなのあのでっかいの。深淵にいるべき空気の存在がどうしてここに。フレイヤ、レベとマッカティを連れて先に奥の状況を確認してくれ。俺とバーネンハイト、こいつを倒してから後を追う。わかりました。お二人ともどうかご無事で。おい、お前の相手はこっちだ。宿れ。カリュウの怒りを。おい、違う。プレイヤー、皆さん気をつけてください。ルシファーがここに。使徒ルシファーが。絆しとまいた。意外ですね。ルシファー、その姿はまさか。魔人を復活させ、その力を受け継いだということか。おやおや、誤解もいいところですね。私の目的はこの世界に混乱を招く。魔人エルボスの復活に興味などみじんもありません。ゆがみであれ。お前が聖女を汚すのを黙って見過ごすわけにはいかない。創造者が与えた次元の力はこの程度なのだ。呆れたものですね。黙れ。お前が汚い方法で手に入れたその力も永遠じゃない。それに創造者の力添えなく魔人を復活させるなんて不可能だ。そうですか。それは残念ですね。ではなく世界の混乱、それ自体にあるのです。
この砕けた欠片が次元のあちこちに散らばればどんなことが起こるか気になりはしませんか。卑劣な。堕落した使徒ルシファーが壊したダークストーンのかけらは宇宙のあちこちに散らばり、次元を闇の力に染めた。ダークストーンの力に汚染された人々はお互いを疑い憎み合い、この世には争いが絶えなかった。使徒たちが倒された今、誰がこれを阻むことができるのか。最後の希望となるのはエル、次元の力を操る者。エルンたちは創造者から付与されたその力で宇宙の闇を回収するために力を一つにした。たとえその旅路が険しいものであることを知っていても、これはその中でも最も未熟で不完全であったある平凡なエルンたちの物語。最も優れた使徒であったルシファー様が闇の力に手をつけるなんて、僕は未だに信じられない。まだまだ未熟よね、ラト。だからこの世に信じられる使徒は一人もいないって言われる。この世は金なのよ。親や兄弟が裏切ってもお金は絶対に裏切…メディナ、がめつい。でも君はどうしてお金にならないダークストーンのかけら…それは当然報酬のためよ。報酬？考えてもみなさいよ。絶対にものすごい報酬がついてくるわよ。メディナの目、他のエルンたちのそんな情けな。こんにちは、エルン様。初めて見る神獣だな。私は冒険と旅を主観している。ダークストーン探しに旅立つエルンの皆様に次元の案内をする役目を任されています。短くて太い足。それでダークストーンの欠片が落ちた次元。この次元の関門を通れば創造者が作ったいくつかの次元に。よし、僕に任せてよ。
キドキした。正義はいつでも勝利する。この世界にお金よりも美しいものってある？呼んだ